声出さなくても聞こえてるから。あけましておめでとう、美咲。今年もよろしくお願いするわ。はい、あけましておめでとう。今年もよろしく。それにしても心ずいぶん気合い入ってるね。もちろん気合はいつでも十分よ。いやいや、心持ちのことじゃなくてさ、その振り袖のこと。これは初詣に行くって言ったら黒い服の人たちが着せてくれたのよ。あー、なるほどね。でも振り袖ってとっても素敵ね。今度ミシルにも着てもらいましょう。きっとすっごく似合うと思うわ。それはどうだろう。そうだわ、聞いてみさき。私今日とても不思議な夢を見たの。初夢ってやつ？どんな夢だったの？ハロハピのみんなと富士山に登って、そこから鷹に乗って世界中のみんなにナスを配りに行く夢よ。どうしてあんな夢を見たのかしら。とても面白い夢よね。いやいや、それめちゃめちゃおめでたい夢だから。というか本当にそんな夢を見る人っているんだ。そうなの？それよりとっても楽しかったから、今度ハロハピのみんなで本当にやってみましょう。ああ、うん、そうだね、考えてみようね。それじゃあ早く神社に行こうか。寒いからもっと空いてるかと思ったけど、思ったよりすごい人だね。そうね、うちのパーティーの時と同じくらいたくさん人がいるわ。鶴巻家のパーティー、どんな規模なの？あっ、あっちにアコとリンコがいるわ。行きましょう。あ、こころとミサキだ。あけましておめでとう。あけましておめでとうございます。おめでとう、アコ、リンコ。二人ともとっても可愛い晴れ着ね。ふっふっふ。でしょ？アコのはお姉ちゃんと一緒に選んだんだよ。私なんてそんな全然です。もう、リミ、まだそんなこと言って。会った時からずっと可愛いって言ってるのに。そんな、だって恥ずかしいし。どうして恥ずかしがっているのかしら。とっても似合ってて素敵よ、リンカ。その、ありがとうございます。二人もこれからお参りですか？はい、アコちゃんと一緒に行こうって話してたので。それにね、今年はお姉ちゃんが巫女さんのバイトしてるんだよ。へえ、宇田川さんが巫女さんをやってるんだ。ちょっと意外かも。巴の巫女姿もきっと素敵ね。私も見てみたいわ。そうだ、せっかくこうして会えたんだし、今日はみんなでお参りしましょう。いいね、楽しそう。アコは賛成。いいけど、リンコ先輩大丈夫ですか？心がいるんでかなり賑やかになると思いますけど。大丈夫です。アコちゃんも楽しそうですし。それじゃあ決まりね。なんだかワクワクしてきたわ。ご協力ありがとうございました。人がたくさんいるのでインタビューするのもなかなか体力がいりますね。でも頑張りましょう。いろんな人の今年の目標や抱負を聞いてきましたけど、イブさんは何か今年の目標ってありますか？たくさんあります。まず今年は去年よりいろんな人と知り合って皆さんともっと仲良くなりたいです。それにもっと日本の文化を勉強したいですし、あと武士道を極めて立派な侍にもなりたいですし、たくさんあって話しきれませんね。どれもイブさんらしくて
ね、素敵な目標だと思います。達成できるといいですね。はい、頑張ります。日々精進です。あ、スタッフさんが呼んでいますね。どうかしたんでしょうか。あっちの方で何か盛り上がってるからインタビューしてってことみたいですね。早速行ってみましょう。よし、次はバク転よ。みんな見ててちょうだい。うわ、心すごいすごい。あー、もう本当に危ないからやめなってば。あれは心さんたちですね。振り袖であんな動きができるんですね。すごいです。武士道を極めたら私にもできるんでしょうか。あれはさすがに厳しいかもしれませんね。というか、あの集団の中にインタビューに行くんですね。中に入るだけでも大変そうです。でも心さんたちなら素敵な目標が聞けそうですね。